こんにちは、ダゲンです。先日髪切りに行った時の Vlog の後半で美容師のジュンさんをシネマティックに撮影した映像があったんですけれども、そこで、結構使ったね RGB Edge Effect という、エフェクトのやり方を今日ご紹介したいなと思います。やり方自体はそんなに難しくなくて、やり方としては同じ素材を2つ重ねて、で上の素材にエフェクトを2つかけて、そのかけたエフェクトの数値をちょっと調節するというぐらい の工程なんで、本当に慣れてきたら1分とか2分とかでできちゃうようなエフェクトになります。じゃあね、早速やっていきたいなと思います。それでは早速やっていきましょう。じゃあ今回用意する素材はこちらの3つです。まずね、暗いところで歩いてるシーンで、2つ目がこれ、原宿のなんか鏡張りのエスカレーターのシーンで、3つ目が、道頓堀の繁華街を歩いてるシーンです。まずはこの素材をコピーしてください。これはオルトをしながら左クリックで上の方にスススッと持っていくと同じものがコピーできます。でエフェクトでまず RGB と検索して、カラーバランス RGB をこの上の素材の方に乗っけてください。で次にまたエフェクトでレンズ検索して、レンズの下の方かな、下の方のレンズ歪み補正というエフェクトをまたこの上の素材にエフェクトかけてください。そしたらこの上の素材をいじっていくんですけれども、まずこのカラーバランス RGB 赤、緑、青とあります。これをねちょっといじっていくんですが、今回ちょっとこれは青っぽくしたいので赤と緑をゼロにします。こんな感じで、そうしたらこの不透明度の描画モード、これを比較かっこ明るいにします。もうねこの時点でちょっと青っぽくなってるんですけど、これスケールを105とかにするとこんな感じ、ここのねなんか縁とかがね青っぽい感じに出てきます。でこれでねもうほぼ完成してるんですけども、レンズ歪み補正というやつのここ、曲がり率っていうのかな、曲率っていうのかな、ここをねマイナス5とかぐらいにします。でそうするともうこんな感じで完成です。これをちょっと上げすぎるとこうやってね白いところ出てきちゃったりするん で、あとこんなちょっと違和感がちょっとある感じになっちゃうんで、マイナス5とかぐらいが多分ちょうどいいかなと思います。はい、これで完成です。じゃあ2つ目もやっていきましょう。これはやり方一緒です。まずレンズ歪み補正と RGB カラーバランスを上の素材に向けて、で今度はちょっと緑っぽくしたいなと思うので赤と青0にして、で不透明度の描画モード、ここを比較の明るいにします。でサイズね、ちょっともうこれもともと 104% になってるんですけど106ぐらいにすると、まあ、こんな感じで緑っぽい感じになります。でここのねレンズ歪み補正、ここもさっきと同じように変えます。こんな感じ。はい、これで完成です。じゃあねこの最後繁華街歩いてる映像を同じように、エフェクトかけていきたいと思います。まずはカラーバランスの RGB で、次にレンズ歪み補正かけて、下の方に行って、これはどうしよう、ちょっと黄色っぽくします。こんな感じ。で描画モードを比較の明るいにして、黄色もしかしたらこれ合わないかもしれない、そこちょっと気が合わない感じなんで、100にして、
ちょっとね、ピンクっぽい、紫っぽい感じもできます。いかがでしたでしょうか。本当にね、簡単だったかなと思います。で、簡単にできるのにちょっとね、変わった雰囲気の映像が作れるので、本当におすすめのエフェクトになります。ただね、あの数値、あの赤とか緑とか青の数値をいじるところが結構ね、無限に組み合わせができるので、そこをね、微調整するのに結構時間かかるかなと思います。あそこのあの数値ちょっと変えるだけでだいぶ映像の雰囲気が変わるので、ぜひね、その自分の映像に合った数値を探してみてください。じゃあ今日のチュートリアルは以上です。この動画がいいなと思ったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。あと、こんなチュートリアルやってほしいなっていうようなご要望あったら、ぜひね、あのコメントいただけると、まあ、できそうなやつだったらあのチュートリアル作っていくので、ぜひコメントいただければと思います。じゃあ次の動画で会いましょう。ではまた、バイバイ。